溶けた光のの甘い夢の中ですぐになくなってしまう時間とと人生とはい、皆さん、こんにちは。今回の動画なんですけれども、ヤマさんで AM3 時21分という楽曲を歌い方解説したいと思います。イエーイということで、AM3 時21分読み方は合っておりますでしょうか、えー、視聴者さんからのリクエストどうもありがとうございます。今回もですね、クジラさんが作詞作曲をされているんですけれども、クジラさんのこのね、楽曲がすごく素敵です。 でその楽曲にまたねヤマさんの歌声がとても合っていて中毒性ありありの楽曲でですね歌い方解説したいなと思って解説させてもらいました是非ですね最後までご覧いただけたら嬉しいですそれではいってみましょう 溶けた光の跡甘い夢の中ですぐに無くなってしまう時間と人生となびく干したシャツに香る秋の花が諦めの悪い私の癖 みたいで。はい、それではサビの解説していきたいと思います。ここの頭のサビの部分なんですけれども、頭とサビの部分同じ歌い方となりますので、はじめに解説していきたいと思います。溶けた光のあとめっちゃ高いんですけど。溶けた光のあとここね、リズム難しいです。溶けた光のアッあーって感じで、あーが下から上にずり上がってます。あーっとでここで止めます。しっかりと止めてあげてください。溶けた光のア 止めて、アートって言かずに、アート、ブレス、甘い夢の中ではい、ここなんですけど、あーのところに柄、エッジボイスが入ってます。エッジボイスっていうのは、あーっていうこの声ですね。あー、あーっていうのが入れてます。甘い夢の中ではい、勝テてーの部分がファルセット裏声で歌われております。 カルセと裏声が苦手な方はですね、裏声の出し方の動画を別の動画でアップしているので、ぜひ概要欄をご覧ください。甘い夢の中でもここのさ、裏声のね、出し方がさ、山さんの歌い方がすごく綺麗なんです。ぜひ聞いてみてくださいね。甘い夢の中って、ブレス、すぐに亡くなって ここめっちゃ難しいです。すぐにここなんですけど、うんが入ってて、すぐになく。ここの部分まで、ファルセット裏声で歌われてます。すぐになく。なーと、なーで、地声に戻ってます。で、地声の戻し方としては、地声に戻したいところにアクセント。からの、山さんはね、な、なって感じ、ちっちゃいあが入ってます。すぐになくな、な,なって感じ。すぐになくなって てしまうしまうってここでまたねちっちゃいあが入ってるんですすごい難しいよね母音がたくさん入っていながらのこの裏声からの地声に戻すこの切り替えがね山さんめちゃくちゃ綺麗なんです本当に素敵さらにね声質もすごく素敵なので本当に魅力的ですよねすぐになくなってしまうすぐになくなってしまう,ななしまうここねめちゃくちゃ難しいので何回もね練習してみてくださいすぐになく なってしまう時間とはい、ここなんですけど、またね、ここでさ、時間とぐらいからファルセット裏声で歌われてます。時間とで、トーナとちょっとビブラート。時間とと。って感じで、このビブラートのやり方なんですけれども、また別の動画でやり方のアップしておりますので、ぜひ概要欄をご覧ください。時間と ブレス、人生と、E ではなくて A で歌われております。人生と、と、って感じで大菓下から上にずれ上がってます。時間と、人生と、っていう感じでめっちゃ綺麗なんです、ここ。でもなかなか切り替えるのめっちゃ難しくて。これね、テンポもまたね、早いので、すごいね、歌うの難しいんです。はじめはね、ゆっくり。 くりからどんどん早くで歌ってみてくださいね。で、ブレイスして。なびくほしたシャツにほーって感じで、おーが下から上にずり上がってます。なびくほしたシャツに、香る秋の花が、香るあーって感じで、これあーが下から上にずり上がってます。香る秋のはん、はんって感じで、うんが入ってます。はんな、で、ここちょっと跳ねる感じで歌ってみてください。はんながーじゃなくて、ね、はんな、はんな、 って感じかーで、はんなかーんなかーのこの部分がファルセット裏声で歌われております。切り替えていきましょう。香る秋の花かー めっちゃ綺麗なんですこの歌い方、山さんの歌い方も。みんなね、何回も聞いて練習してみてくださいね。で、ブレス。あけ、はいここ、あけ、あんのところにこれまた1ボイスが入ってます。あけ、あけ。で、あけからまたね、ファルセットになってるんです。で、キーのところちょっとね、伸ばすっていうよりもちょっと跳ねる感じで歌ってみてください。あけ、あけって感じ。あけ、らめあのあけ、あけ、あのあけ、のけ、あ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  います脳のところに地声戻すときは脳にアクセントして戻してみてください。諦めの悪い私のブレス。くせ。はい、くの後にですね、ちょっとビブラートが入ってるんです。素てき。せ。で、ここ映画したから上にずり上がってます。くせ。 って感じ。で、ここはですね、ファルセット、裏声で歌われております。クーーブレス、みたいで、みたいで、はい、ここなんですけど、ちょっとね、うんを入れてあげてください。みたいでって行くよりも、みたいで、みたいです、みたいで、噛んだ、みたいでっていう感じでね、うんを入れてあげると、ちょっとね、力が入ります。みたいで、みたいでっていう感じで歌ってみてください。すごく難しいですが、頑張ってね、これ、サビの部分になりますので、張り切って歌っていきましょう。 乾いた。風と哀愁。カーブミラーで曲がって見えた。世界は。カーテン。腰に効いた。隣人の会話のように見えた。はい、それでは A メロの解説していきたいと思います。乾いた。はい、かわい,いにアクセント。乾いた。で、プレスします。 風と愛しゅう、ーにアクセントしてみてください。風とあーーって感じで、アーが下から上にずり上がってます。風と哀愁しゅう、プレス、カーブミラーで曲がって見えた世界は、はい、ここなんですけど難しい。すごい早いし難しいです。山さんすごいよね。カーブミラー、でんでんって感じで、うんが入ってて、少しボリュームが上がってます。カーブミラーで曲がって見えた世界は、ではなくて、カーブミラーで曲がって でーブミーで曲がって、で曲がって,がっ,てって感じで、ちょっとね、ブワーってボリュームが上がってます。カーブミラーで曲がって見えた、で切って、世界はっていう感じで、いい感じにね、抑揚をつけて歌われているんです。ここしっかりと皆さんやってみてください。カーブミラーで曲がって見えた、世界は わーって感じで、これ、あーが下から上にずり上がってます。わー、ここのね、わーっていうのがね、歌いにくいんです。私音程外しました。世界は、わーって感じですね。ブレスして、カーテンテーって感じで、えーが下から上にずり上がってます。ヤマさんの歌い方としては、たくさん母音が入ってます。そして、このね、母音の使い方がとっても上手なんです。もうね、ぜひね、母音もマスターしていきましょう。カーテンブレス、 5に来た。はい、ゴにアクセント。5に来たー。たーって感じで、あーが下から上にずり上がってます。しっかりとボイン歌ってください、ブレス。隣人の会話のように見えた。ここもですね、表現がとてもいいんですよ。隣人の会話は、っていう感じで、和のように見えたではなくて、会話っていう感じで、あーが下から上にずり上がっているので、ここね、とても抑揚が出てるように聞こえてます。隣人の会 会話のようよーって感じで、ここね、いい感じに歌い回してるんです。会話のようよーよーって感じでね、ここ回してます。おーしっかり歌ってください。うーではなくておーで歌われてます。隣人の会話のように見えたっていう感じで歌われております。大変。もう A メロからとっても大変なんですけど、頑張って歌ってみてください。遠くの電線に 止まった鳥は何も知らん顔で乾いた喉にそっとぬるい蜜を流し込んだはい、それでは続いて解説していきたいと思います。遠くのプレス、電線に、はい、ここなんですけど、D ーの部分に柄が入ってます。こんな感じ。 電線にって感じで、電線に電線にっていう感じで、ここにですね、エッボイスが山さん入れております。ぜひやってみてください。遠くの 伝線に、に、い、e、が下から上にずり上がってます。そしてブレスして、止まった、止まった、止まったではなくて、止まったあーが入ってます。止まった鳥は何も知らん顔で、めっちゃたくさんボインが入ってます。何も知らん顔で、止まった鳥は何も知らん顔でって感じで、知らん顔で、最後の A は下から上にずり上がってます。 そして、らとカーの部分にアクセントしてみてください。何も知らん顔で、何も知らん顔で、何も知らん顔で,ん顔でって感じで歌われてます。難しいね。すごいわ、ここ。はい、そしてブレスして、かわいた、かにアクセントを。かわいた、ブレス、喉にそっと、喉にアクセント、喉にそっとって感じでオーガーしたから上にずり上がっています。かわいた、 ほい、喉にそーっと。 ほいって感じでね、ブレスして。ぬるい蜜を流し込んだはい、ここもですね、たくさんブレスと、そしてですね、リズム難しいよね。ぬるい蜜を流し込んだって感じです。ぬるい蜜を流し込んだ。こんだって感じでね、すごいよね。ぬるい蜜を流しだから上にすり上がってます。流し、ここにアクセントからのちっちゃい尾が入ってます。こんだ。ぬるい 蜜を流し込んだっていう感じで歌われております。ぜひやってみてください。 溶けた光の後甘い夢の中ですぐに無くなってしまう時間と人生となびく干したシャツに香る秋の花が諦めの悪い私の癖みたいで乾いた風と哀愁カーブミラーで曲がって見えた世界はカーテン 少しに聞いた、隣人の会話のように見えた。遠くの電線に止まった鳥は何も知らん顔で。乾いた喉にそっとぬるい蜜を流し込んだ。 溶けた光の跡甘い夢の中ですぐに無くなってしまう時間と人生となびく干したシャツに香る秋の花が諦めの悪い私の